フィリピン州の、日本との関係について聞かれてますね。フィリピン州されたい方から、まあ、マルコスになってからどうでしょうかと。マルコス大統領ですね、まあ、昔独裁者だったマルコス大統領の息子ですけれども、ボンボンマルコスですね。交代後どうでしょうかと、まあ、日本との関係について気になりますよね。やっぱりまあフィリピンに移住してもね、やっぱり日本との関係よくあってほしいですよね。なので、今も、良好なんでしょうかというご質問をいただいてます。まあ結論から言えば悪くはないんですよね。なので、そんなに対外関係でフィリピンの場合は慌てることないかなと思います。まあODA とかね、日本は昔からフィリピンにかなり貢献してますし、現地でもですね、橋とかですね、こういうビルのところにですね、日本の、協力した企業とかですね、政府の、関係の記載があったりとかっていうので、まあ、今後も良い関係を築いていくというふうに思います。よっぽどのことなければいいと思います。で、フィリピン州されたい方からやっぱり気になるのは他国との関係